こんにちは、素直です。先日振袖の着付けの動画をアップしました。で、振袖って未婚女性の第一礼装なんですね。結婚してない人の着物です。なので私結婚してるので振袖を着たらダメだというルールがあるんですけど、ちょっともうやむを得ないということで振袖を着てレクチャーしました。久しぶりに振袖を着たわけなんですが、やっぱり改めて振袖っていいなって思ったんですよね。華やかさが全然違います。で、私自身20代の頃、19の時に着付けを始めて、そっからずっと振袖ばっかり着て、まあ、コンテストがあったから振袖ばっかりずっと着てたんですけど、でもう数えきれへんぐらい振袖を着たんですけど、やっぱり今でもあーもっと着とけばよかったなって思ったりするんですよね。もう何百回も着てるわけですよ、練習で。で、振袖を着て出かけたことも何十回もあるけど、それでももっと着たかったって思うんですね。私は特殊やと思うんです。で、皆さんは成人式ただ1回着たっきりっていう人も中にはいらっしゃると思うし、1回も着たことないっていう人ももちろんいてはると思うし、限られた回数しか着ずに一生を終えるわけです。で、振袖ってやっぱり特別なもので、もうなんといっても華やかなんです。着られる期間ってもうほんのちょっとなんですよね。結婚したら着られないし、年いったら着られないしっていうルールが今もずっと踏襲されてるっていう現状があります。で、そういう昔の文化がずっと続いていくっていうのはすごく素晴らしいことやと思うんですけど、今結婚する年齢も昔とは変わってきてるし、いろいろもう自由になってきてますよね。別に私は60歳で振袖着たっていいと思うんです。それも可愛いと思います。コメントとかに、私ももう60歳やけどもう一回着たいとか、結婚してるけど着たいっていう声が意外と多くて私はびっくりしました。で、皆さんやっぱり振袖って特別な感情を抱くんだなと思って、着たいなっていう気持ちがこう自然に湧き出てくる、あの伝統衣装やなって感じました。でね、その私も今回感じたように、振袖を既婚女性が着てもいいような文化にしていけへんもんかなって思ったんです。もちろん冠婚葬祭フォーマルシーンで結婚してる女性が振袖を着るっていうのは違和感を持つ人がいると思うんですね。だからそのフォーマルシーンは置いといて、また別のシーン、なんか楽しむ場面ですよね。そういった時に既婚女性でも結婚してる女性でも振袖を着て楽しめる、そういう文化ができたらいいなと思ってます。皆さん、これをご覧になってる皆さん、何かいいアイデアはないでしょうか？皆さんは結婚してる女性が振袖を着るっていうことは率直にどう思わはりますか？そもそもなんで振袖は未婚女性の着るものかっていうと、昔は袖をこうフリフリして結婚してないですっていう異性へのアピールだったりとかたんですね。だから袖が長いっていうことはそのアピールやったわけです。で、袖触れ合うも多少の縁って言って、袖がこう相手と触れてそれで縁につながるなんてこともあったようです。なのでそういった背景を考えると、結婚している女性が袖をフリフリするのはよろしくないっていう考え方もあるかもしれないんですが、これだけの素晴らしい振袖が世の中に5万と余っていって、着たい人は着られない、だけど若い子はなかなか着る機会がないっていう状況が続いていけば、この振袖がすごくもったいないなと思ってるんです。何かもしいいアイデアがあってひらめいた方は、ぜひコメント欄にどしどしご意見をお聞かせください。今日はちょっと振袖について語ってみました。バイバーイ。